配信行きます。はい、配信こんにち は、松本えなです。田中みなみです。はい、ということで、本日は、今回、みなみちゃんとクラネのスペシャルコラボレーションということで、今回ね、スペシャル YouTube ライブを、開催することになったんですけれど、もうありがとう。こちらこそありがとうございます。やっとですね、やっと24日明日から発売ということで、でも先行発売が今日からなんですね。そう、表参道ヒルズで、抽選会当たった方に、うん、ね、ちょっと先にこう、うん、お披露目する、表参道ヒルズでお披露目する会が本日あるんですけれど、もう朝からすごくにぎわってるみたいで、うん、もうすごいね、はい、もうだからもう手に入ってる方もいらっしゃるっていうことですね。そうね、でもね、確かにもう手に入ってる方とか、予約してくれた方はもうたまにね、もう結構来てる、届いたみたいな感じで、嬉しいですね。嬉しい、本当に。はい、ということで、そうなんですね、まず最初に、一つお知らせがありまして、今回みなみちゃんと あのコラボレーションデニムの件なんですが、はい、こちらがですね、新型ホウイルスの影響で生産トラブルが生じてしまったため、当初3月お届けだったんですが、5月下旬頃のお届けになってしまうことになりました。はい、楽しみに待っていた方、申し訳ございませんでした。申し訳ありません、はい、少し納期が遅れてしまいますけれども、もうすでにたくさんご予約もいただいてますし、はい、とってもいいものに仕上がっていますので、うん、5月半ばですかね、うん、はい、楽しみにしていてください。お店舗での発売はサンプルがちゃんとご用意ありますので、履いていただいて受注で販売させていただきます。はい、はい、申し訳ございませんでした。では、今日30分限定ライブなので、はい、先に、みなみさんとえなさんと、あとは途中でゆりなさんも来て、全てバッと着替えてご紹介させていただく、ファッションショーさせていただいてから、後半にしっかりコメントタイムをさせていただきますので、皆様後半お楽しみにしていてください。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。じゃあまず大人気のこちら、はい、オールインワンで、もう着てるやつですね。はい、色がね、今回3色ございまして、ゆりなさんだったるーん、はい、はい、この3色です。で、みなみちゃんが身長が153センチです。で、はい、ゼロサイズを着ています。はい、で、私が、158センチで、今1番のサンプルを着ています。はい、私も身長158センチでサイズ1を着用しております。うん、はい、で、今回みなみちゃんとのコラボレーションアイテムということで、1番と2番はいつもの丈の長さなんですが、0番が、いつもより4センチ丈感が短くなって、発売するので、153センチとか5センチの方とか、いつもちょっとクラネ長いって言われてる方とかは、結構0番でフラットシューズでね、ね、今素足で履くとこのぐらい、ちょうどね、うん、床に擦れるか擦れないかぐらいなので、うんうん、ちょうどいい丈感になってます。はい、はい、ぴったり。こちらのオールインワンが2万2000円に消費税で、3色展開、アイボリーとこちらのキウイとブラックの3色となっております。ね、全部かわいいです。はい、これかわいいですもんね。じゃあちょっと次のやつに着替えてきていただいて、はい、私がその間にサクサク行ってきます。はい、このポイントはですね、このコーデュロイの素材感なんですね。カジュアルになりすぎないサマーコーデュロイというか、この時期の春夏のコーデュロイってすごく可愛いので、素材感にすごくこだわりましたね。ちょっと高見え、上質ですよね。で、横から見ても、私今日黒のキャミソールを着てるんですけど、このくらい見えるかなぐらいで、そんなには気にならないと思います。で、袖の感じが二の腕気になってらっしゃる方もカバーできるので、ちょうどいい、わかります、この痩せて見える感じが素敵だなと思います。後ろ姿もお尻とか太もも気になるっていう方はカバーできるようなシルエットになっているので、ストンとした落ち感がとっても綺麗なロンパースです。どうでしょうか。すごい、みなみちゃんかわいいとコメントもたくさんいただいてます。ここの切り替えがちょっと高いんですよね。だから足長効果も期待できて、身長が低い方アイラインがより強調されるので、本当にこのロンパース私は全色買おうと思ってるんですけど、意外とね、黒はお形状の時も着られそうなので、ゆりなさん着てた黒、私は結構ヘビロテしそうです。ね、みなみさんの好きな色、何色が好みですか。うんうん、ね、黒は超万能で、えなさん着てたキウイはなんかね、肌が綺麗に見えるなって思いました、着てみたら。
肌の透明感がぐんとアップするような色で、白はもう間違いなくデートとかでも着られる感じで、あのモテも上品さも一緒に手に入るなと私は感じます。でポッケがあるのもいいよね。なんかアイボリーかわいいって来てますね。ねえアイボリーかわいいですよね。アイボリーが一番人気なんじゃないかなと。結局やっぱり白これからの時期着たくなるかなと思います。もう一度おさらいで、3色展開で22,000円に消費税となっております。サイズ展開が012の3サイズでお作りしております。はい、私がヒールを脱いで1枚でバスガニ決まりますね。そうなんですよ。そうこれ脱いで履いてもこんな感じでバランスよく着られます。だからスニーカーと合わせてもいいですね。みなみちゃん今日のメイクもクラネのお洋服に合ってます。ありがとうございます。よいしょよいしょ。ポッケがあるのはやっぱりいいですね。そうですね、ポッケあるのなんか便利ですよね。なんとなくウエストにベルトするのはどうですか。あーウエストベルトするとこの辺だとどうなんだろうか。上の方の方がバランスいい ね、 ね。そうですね、もともとここに切り替えが入っててストンって落ちるシルエットなので、あんまりベルトでギュッて締めなくてもいいのかなと個人的には思います。今日当たって行ってきました。ありがとうございます。オーラインとシャツとブラウスをゲットしてきました。本当にありがとうございます。そんなにたくさん嬉しいです。もう本当に予約の方でもウェブ上で完売いただきまして、でもそこで手に入らなかったっていう方も明日からが本発売となりますので、あのチャンスはありますので、ぜひ皆さんお買い求めください。ウェブ上でもまた明日から買えるようになるんですか。12時からです。で明日の店頭発売はちょっと初日だけ混雑の影響があるので事前来店予約になっているんですけれども、25日の翌日からはどなたでもお越しいただけます。はい、ということです。でえなさんが次スカート履いてきてくれました。はい、お願いします。ノベルティなことでちょっと来てるので、ノベルティ対象の方は、こちらが4月上旬に別で配送になりますので、はいはい、もう少々お待ちくださいませ。そうね、ノベルティはもう本当に素敵なバッグで、ちょっとあの数に限りがあるんですが、本当にねあのこんなに豪華なノベルティクラネやったことないっていうぐらい本当に素敵なノベルティなので、ぜひ楽しみにしていてください。でスカートの方も紹介しちゃっていいかな。はい、はい。でこのスカートなんですけど、結構ねあの女らしい感じのスカートになっていて、もう前のスリットが本当にねすごいポイントなんだよな。座った時とかね足組んだ時とかにすごい足が綺麗に見えるスカートで、あの丈の長さもいつものクラネだったらもう少し多分ねあの長めに設定するんだけど、早い、はい、早い、すごくない、はい、早がいです。めちゃめちゃ早いね、うん、そう丈感があのやっぱりちょっといつもよりも短め設定で、でさらに0番はいつものクラネよりもあのさらに4センチ短くあの設定して作ってるんですが、すっごいいいなって思ったの、うん、この丈が、いいでしょ、いい、うん、今みなみさんが履いてるのが0番サイズ、はい、で足のさ、はい、細いとこだけが見えるように、うんうん、そうそうこだわって作ったんだけど、うんうん、最初ねもうちょっと長くするか短くするかすごい悩んだんだけど、うんうん、やっぱり短い方がいいんじゃないって言って、そうなんです、でそうかなって、私はね長くしちゃいがちだから、うん、もうみなみちゃんがそこもうちょっと短い方がやっぱバランス取りやすいんだよっていうことで、あの OL さんとか働かれてる方にも履いてほしかったので、うん、あんまりこう短すぎずスリットもすごく絶妙なところで計算したエコさんがデザインしてくださったので、膝がねギリギリ見えないんだよ ね、 ね座るとはい、椅子持ってきた、すいません、ね座るとねちょうどこんな感じ、おしゃれじゃないですか。可愛 いんだよね。そうなんか変にエロくなくて、うんうん、でも色気があって上品だなと思うので、うん、あのママさんもね、うん、履きやすいよね、履きやすいし歩きやすいんだよね。全然走れますかとかよくコメントくるんだけど、うん、走れますか、うん、走ることはあんまないけど全然ね本当にあの全然歩きやすいし、うん、やっぱ丈感が私的にはすごく新鮮で、うんうん、さすがと思いました、うん、あとやっぱ柄が可愛い、ちょっと寄ってみる、寄ってみる、寄って、こちらが2色展開でグリーンとブラックの2色で、サイズ展開が012の3サイズ展開ですね。花柄、消費税、抜きで14,000円の商品となっております。ね、多分こっちのグリーンの方が柄の浮き出方が分かると思うんですけど、これ外の光とか浴びるとよりあの柄がねチラチラってあの、うんうん、素材がサテンっぽい、なんていうの、あの落ち感のある、ね、そうそうそう、かわいいね、テロンとした感じで、これもまたね、うん、あの
のスタイルアップもできますね。すっごい細く見えるし、ね、そうなんだよね。あ、今配色可愛いよね。エナさんが1を履いてて、うん、ちょっと後ろつまんでますね。そう、ちょっとね大きいからサンプル、うん、あのつまんでるんだけど、私でも、うん、スカートは0番かな普段、うんうん、でも全然ねこれより短くなっても履ける、うん、かわいいので。長さとかは、サイズが1個上がるとどう違うんでしたっけ？0と1の、 あの差寸を4センチにちょっとクラネいつもよりも少し差をつけているので、うん、低身長の方でもしっかり履いていただけるような丈になっておりまして、うん、1と2は2センチの差となっております。いつも通りだよね、1と2番は、はい、1と2番はそうですね、はい、はい、ということで次私ワンピース着てこようかな。はい、お願いします。これか、花柄シリーズですね。じゃあこちらのカラー、座った時のスリット部分の長さ考えられてるの素敵です。そうなんですよ、本当にすごく計算してもらって、あとこのくるみボタンがね一個一個ちゃんとくるんであるんですよ。なんかそのディテールの細かさ、あと美しさがクラネのお洋服の私の大好きなところで、あのこういうところがちゃんとできてると安っぽくならないから長く着られるアイテムになるんじゃないかなと思っています。あ、今日当たって行ってきましたって声もたくさん来てますね。 ありがとうございます。私これ番組の収録でも何回かいろんな番組で着てるんですけど、必ずあの問い合わせがあります、どこのですかって。だからこれはね本当に超おすすめです。身長151センチなんですごく嬉しい、うん、あ、よかったです。そう、低身長の方ももちろんなんですけど、160センチ台もっと背が高い方もあのちゃんとお召しいただけるように考えて作っているので、低身長向けっていうわけでは決してないので、ただ0サイズとか一番ちっちゃいサイズは53センチの私もあの難なく着られるようにしてもらってます。はい、こちらの商品が、重複になりますが1万4000円消費税でグリーンとブラックの2色展開、0、1、2の3サイズ展開となっております。はい、ここはね太いのもねポイントだね、うん、ちょっとハイウエスト気味でもハイウエストすぎないからバランスがとっても取りやすいと思います。はい、じゃあ続いて、はい、かわいいワンピース着てきました。はい、じゃあ私も着替えてきます。うん、このワンピースもすっごい可愛くて、あのクラネでもあのよくやるディティールのデザインのワンピースなんだけど、うん、あの今回はやっぱりもうまたまたみなみちゃんとのコラボレーションということで、いつもより少し丈を短めに設定してるんだけど、これもね私すっごい新鮮だなって思ったの。細く見えるし、そうですね、こちらがそもそも丈を少し短くお作りしてるので、サイズ展開は 1,2 なんですが、うん、1,2 の差も3センチほどでつけているので、どなたでも着やすいお洋服になってるかと思います。そう、すごい着やすくて、なんかねこのワンピース着た時にすごいね、あのあ、すごいお上品な感じに見えるって自分が思って、なんか清潔感があのいつものクラネのあのすごいドンっていう長い丈よりもやっぱちょっと清潔感があって、なんかこうすごい誰にでも可愛いって思ってもらえそうな気がしました。どんなコメントなんこれ。似合ってます。でもいいよね、なんかこうすごくこうすごい新鮮だったの自分が。はい、早い、みなみちゃん本当に早い、すごいすごい、はい、かわいいよね。かわいいです。もうこれは間違いなくめちゃくちゃ着ます。みなみさんがブルーを着ていますね。うん、ブルーです。こちらのワンピースはブルーとイエローとアイボリーの3色展開となっております。はい、そうですね、これはもともとクラネである形のワンピース私がすごい好きで、うん、よく着てるからこれのオリジナルを作りたいってお願いをして、手柄を一緒に考えて、うん、で形もここをねちょっと高くするか、首元をね少し高くするのか、それとも U っぽくするのかとかいろいろ考えたんですけど、うん、あんまり高すぎてもあの首が詰まって見えちゃうから逆に、だからこのね、うん、絶妙な首の詰まり方にしたんですよね。でも正解だね本当に、うん、しかも柄もね本当にすっごい悩んで、すっごいシミュレーションもたくさん作って、うんうんうん、一緒に考えたんだけど、うん、本当にこの柄にしてよかったよね。はい、とっても上品です。あとカラーもねすっごいたくさんある中から選んだんだけど、うん、もうすごい一番いい3色を選べたんじゃないのかなと思っております。うん、そう、そして、ね、生地感さらっとしてますか？生地感さらっとしてます。夏とかにもとても着やすいし、あと何がいいってシワにならないんですね、これ全然ならないね。そう、長く座ってても全然シワにならないから、私それがすごくおすすめポイントです。こちらの商品が2万2000円に消費税となっておりまして、サイズが 1,2 の2サイズ展開、色味がアイボリー、イエロー、こちらのブルーですね、の3色展開となっております。はい、これは、私が0サイズで、1番か、こちらは 1,2 の2サイズ展開となっております。はい、何センチ以上の人が2とかってあるんですかね。うーん、
でも160センチ以上の方とかは結構2番かなって感じはするけど、でもやっぱりぴっちり着たいとかゆったり着たいとかもあると思うので、結構あの細身は細身のシルエットになってるので、もし心配なだったら私はもう2番でも全然問題ないかなと思います。そうですね、これキュッてやってるからキュッて見えますけど、あの結んでないと結構ねたっぷりしてるの で、であと自分で結び方変えて後ろで結んでもらってももちろん大丈夫だし、そうで前にしてもいいし、とぐるってね、ぐるかわいいよね、もうかわいいよね、こうやってね、そう、そこね後ろでぐるってするとすごいかわいくて、これもかわいいです。ウエスト位置が高いので、本当にスタイルアップで着ていただけるワンピースです。はい、じゃあ次、はい、そうバタバタと色、もう今回こんなにたくさんコラボさせてもらえると思わなくて、私せいぜい本当に 2,3 方かなと思っていたら、まあ自分がお願いしたからなんですけど、たくさんコラボをさせていただきまして、今全方ご紹介しているんですけれども、美的のポーチと同じ柄ですか？そうなの、よく気づきましたね。そうなんです、美的昨日発売の美的20周年号にクラネット田中みな実のコラボポーチがついてるんですけれども、それと同じ柄なんです。そう、でも美的の方はピンクにしたので、あのこの中に色はないのでオリジナルです。美的のすごいグレイッシュな綺麗なピンクでしたよね。そうですね、そうなの、あれもね愛子さんにちゃんと考えてもらって、でこの水色の分かります、ベージュのねお柄が水色にとってもよくマッチして、水色が一番ね柄感が少ないかもしれないです。だから花柄っぽくなりたくない人とか、遠目から見たら結構ね、あの水色のサラッとしたワンピースに見えるけど、寄ると柄が見えるっていう感じで、このね配色も私は絶妙で綺麗だなと思っていて、私のちなみに一番の推しカラーはワンピに関しては水色です。ぐるってしたのも好きですって、先ほどのリボンのアレンジ、ね、これね、これね、ぐるってね、あと出張とかに行くのにもシワになりにくいか良さそう、そうですね、これトランクにパワンって詰め込んでも、あの広げた時にそんなにシワ気にならないかもしれないです。あ、今日美的買ってきました。 ありがとうございました。ありがとうございます。ぜひお揃いでこのご検討ください、花柄シリーズ。そうですね、あとデニムの件なんですが、受注生産になるので、受注いただいた方には皆さんにあの届くような数量になっておりますので、お届けだけ遅れてしまいますが、あの安心して受注していただければと思います。ね、本当にめちゃくちゃ人気が出そう。私はね、今回のコラボ商品の中で結構このデニムはあの2個ずつ買おうと思ってます。あのブルーの方と白の方を2着ずつ買おうと思ってて、汚れた時用とか、ちょっとなんかもうどうにも修復できなくなった時用に欲しいぐらいすっごい気に入ってる形なの。後で紹介します。あと先行予約でノベルティ金額まで購入している方に関してですが、ちゃんと購入金額あのいただいている方は全員あのもらえるということで大丈夫です。お届けだけ4月上旬になりますので、そちら少々お待ちいただければ幸いです。すいません、お願いします。そして着てきました、のトップス、はい、私は、今回あの先ほどお話があったデニムとあの合わせています。こんな感じ、ちょすごい急いで着てきたからちゃんと着れてないんだけどさ、大丈夫、これちゃんと着れてる？ここでチェックするっていう大丈夫、はい、はい、こんな感じです。で、えなさんが履いてるのが今一番サイズ、はい、で1番はあの私身長158センチなんですが、あの今ヒールで合わせてて、まあ、こんな感じの長さになっています。で、短めっていうかヒールであんまり合わさないって方だったりとか、まあ、153センチ5センチぐらいの方とかは0番の方が綺麗に履いていただけると思います。で、逆に私みたいにちょっと丈長めが好きな人とかはあのベルトでギュッてできるので1番で、あのちょっと長めで履いてもらっても可愛いんじゃないのかなと思っております。で、さっきみなみちゃんもね2個ずつ欲しいって言ってたけど、私もねこれ多分両方買うんだよね。すごいパンツキャシャ見えですねとか、後ろもちょっとくるっと見たいです。そうね、すごいクリップついてるんだけどいいかな、こんな感じでさあ、さんの上そうちょっとね大きいんだ ね、あの違うんだよ、デニムの話じゃなくてね、トップス。そうですね、トップス。はい、私イエロー着てます。
可愛いです。これ本当に可愛いのかな形がね。うん、すごい似合ってる。うん、なんかちょっといつも の, あのクラネで作るデザインって結構ドロップショルダーで大きめのデザインが多いんだけど、うんうんうん、今回はあの結構やっぱ綺麗にも見えたいし、お仕事の時にもあのね使ってもらいたいしっていうので、ちょっとコンパクトなサイズ感で、ね、あの作ってるんだけど、やっぱ腕とかさ全然細く見えるよね。すごい計算されてるんですよこれ。これも首のね高さもそうだし、ここのシャーリングになってる部分も、うん、ね計算されているんです。かわいいよね。でも本当に横の感じとか二の腕になる人いいよね。いいいい。ポップスも3色展開で、はい、みなみさんのイエローとブルーと、あとえなさんも来たらアイボリーで14,000円に消費税となっております。本当に可愛いです。でこれもね、アウトしてきてももちろん大丈夫。アウトしても可愛いよ。なんかお腹見ちゃったサービスショットですね。あ、本当にそうです。こうやってシャーリングさせて短くしても、うん、いいから、あのハイウエストのボトムとかたくさん持ってるけど着方がちょっと難しいトップス選ぶなっていう方とかはすっごいおすすめですこれ、うん、ここねあの可愛いんだよすごくね。ねえ、そうなんです。寄ってもらう、はい、寄ってもらいましょう。寄ってもらいましょう。こんな感じ、はい、ゴムになっててインもできるし、うんうん、アウトしても可愛いトップスになっております、ね、これ超おすすめです、はい、個人的にこれは私が作りたいってお願いしました、はい、最初ねシャツとワンピースだけって言ってたんだけどどうしてもトップスも作らせてくださいってお願いしましたすっごい増えちゃったもんね、はい、いつの間にかでもどれも良かったと思います。どれも良かった。でも本当にねあのどれも作って良かったなって、うんうんうん、あのクラネも全員思ってるし、多分お客様も喜んでくれてるはず。これはどれも人気だもん。本当に超おすすめ。1,2 の2サイズ展開となっております、うん、はい、では私もえなさんも0 1番、あ、1 1 2の2サイズで1番を着ていただいています、うんうん、では、はい、次デニムに行きましょう、はい、デニムも入ってますね。入ってる。もうさっき紹介しちゃったんだけどね間違えちゃったね順番最後にいいよこの後。これね、そう、インディゴもすごい可愛いし、あのアイボリーもすごい可愛いんですが、あのそうね、どっちの色も本当に人気だし、結構どっちの色も使いやすいし、もうこれはどっちの色がおすすめって私はすごくあの言いづらい、うん、どっちも好きなんだ、どっちも好きなんだとかで、あのやっぱり私これね、昨日も言ったんだけど、これ着てちょっと前に写真を撮ったの、インスタ用の。そしたらもう足が長く見えすぎちゃって、もう大変、本当にすっごい美脚効果で嬉しかったけど、こんなに足長かったっけっていうぐらいめちゃめちゃ足長く見えるし、あとやっぱりね体型が全然あのすっごいカバーされてめちゃめちゃスタイルよく見えるっていうところもすごいいいし、やっぱ足の長さがちょっとごまかせるように、あの前であのちょっとクロスされてるデザインになってるんだけど、本当にデザイン性もしっかりやりつつスタイルも本当によく見えるので、これはねもう本当におすすめです。であとあの素材もね、あの硬すぎず動きやすい感じのあの分厚さになってて、やっぱりねこれは本当にスニーカー合わせでも可愛いし、あの私はあえてちょっと今回ねあのヒールでパンプスでちょっと綺麗な感じで合わせてるんだけど、もうママさんとかも全然これスニーカーで合わせて公園とかも行けちゃうようなパンツなので、ぜひ。うん、白も可愛い、白も可愛いです、うん、本当に。が履いてるのがゼロのサイズとなっております。そうね、丈感的にも、私が履いてるインディゴよりも4センチ短いタイプの、ゼロ番になります、うん、こちらがホワイトとインディゴの2色展開で 22,000円に消費税となっておりまして、サイズ展開が0、1、2の3サイズ展開となっております。はい、ね、これもこうお尻とかもも周り気になるっていう方もぜひお試しいただきたいなと思います。ここ気になんないよね。私結構さ、ここ張ってんのよ、うんうんうん、でもここがね本当に全然気になんないから、うん、で細いところでさボタン止めるから、うん、本当にすっごいスタイル見え、うん、よく見えるところが本当におすすめです、うんうん、そうですね、お腹がちょっとポコってするのが気になるっていう方も、はい、これ上からこうかぶせてるので、うん、分かります。ここで一回止めてからこうやってここで止めるんですね、ホックでね。そうだからちょっとこの辺気になるよっていう人もうまくカバーできるし、で、あのなんだろう、すっきり見えますね、とっても、うん、見える、はい、じゃあ私は次シャツに行かないといけないんだね。そうだそうだ、はい、行ってきます。私もすでに着てるんですけど花柄シャツ、こちらはですねこうやってアウトしてきてももちろん大丈夫なんですけど、見て前がちょっと短くて
後ろが長めになってるんですね。なのでスキニーとか履くときはもう前だけちょっとインして、で太もものちょっと気になる外の張りとかはもうこのテロンって下ろした感じでカバーしてもらっても大丈夫です。でスカートにインするときとかはもちろん全部こうバッて入れちゃっても大丈夫だし、であと羽織にも使えます。全部開けてもらって羽織としてバッて着ても様になります。はい、皆さんが着てくるまでちょっと質問を。はい、デニムのサイズ157センチだと丈感は0、1どっちがいいですかっていう方がいらっしゃいますね。0かな。158センチとか7センチだとエナさんがちょうど158なので、うんうんうん、もしかしたら1番の方が丈はいいかもしれないです、うん、今南さん153です。0番ですよね。そう、私がヒール脱ぎますね。ヒール脱ぐとこのぐらいです。でもねちょっとハイウエスト気味なのでバランス取りやすいです。一番欲しい。お、よかった、嬉しい。なんかシャツは本当にこう幅広い年代の方にもお召しいただけるかなと思っています。羽織にしてもらっても本当におすすめだし、あのイエローとブルーと今かエナさんも着てくれるんです。ユリナさんも着てくれると思います。今日おすすめなんですよ。なんかねこの袖のところ、ここがねこの形もまた可愛くないですか。ここが2本の線になってるんです。そうで、これでなんかこうあの視覚効果で腕が綺麗に見えるんですよね。横から見た時に V 字のカットになって綺麗ですよね。そう、綺麗ですよね。これももともとクラネであったシャツがあって、私がそれをすごく愛用してて、でも袖が長かったので折って止めて自分で改造して着てたんですね。それを今回私が、やりたいこと全部この中に詰め込んでもらってあのコラボさせていただいたシャツです。これもね同じ素材感なのでテロンとしててシワになりにくいです。アイロン不要です。そう、シワにならないのも嬉しいですよね。嬉しいよね。かわいい。さあそろそろエナさんとユリナさんが来ますかね。ちょっと時間が押してしまっているので、ユリナさんはもう着替えられてる。本当にかわいい。私このシャツは解禁シャツは白が一押しです。カラーです。そうだね、ずっと言ってるね、うん、白がおすすめって言って、はい、で, す。でも水色着てきたけど水色もめっちゃ可愛かった。うん、はい、もう3色展開でアイボリーとブルーとイエローとなっておりまして、サイズが 1,2 の2サイズ展開、14,000円に消費税となっております。エナ、うん、さんって言ってもちょっとモードになりますね。そう、なんかねあの私みなみちゃんは多分この着方をしたり羽織ったりとかするなって思って、うんうん、なんとなく想像してたので、はい、ちょっとあえて全部いいんで今回攻めてみたんだけど、そうです。そう、全然ねあの全部して全部インしてきてもすごい可愛いので、うん、あのこの着方もすごいおすすめだし、うん、あの本当にちょっとタックインして着てもらっても可愛いし、うん、羽織で着てもらっても可愛いし、すごい人気だよこのシャツも。あ、よかったです。なんかね二の腕隠れるの嬉しいって言ってくれる方が多いです。そうそう、ね、ここをちょっと変えたんだよ、ね、可愛いよねこれ本当に。そうそう、洗い物しても大丈夫だからね、うんうん、人気のトップスを見せながらコメントタイムに入りましょうか。そうね、ゆりなさんありがとうございました。じゃあねじゃあねとか言って緩め、はい、せっかくなので画面に映った質問を2人がどんどん答えていただければと思います。駆け足でご紹介してきましたけれども、どうでしたかね、コラボアイテム今全何種類ですか。6種類ご紹介させていただきました。明日からあの店頭での発売、あとウェブでは12時から、うん、昼の12時から、昼の12時からです。はい、発売開始となります。楽しみだね本当に。もうね予約はご好評いただきまして、あのすぐに完売してしまった、うん、1秒ぐらいで完売しちゃって、あのでも先行予約だったので、うん、本発売は明日からなので、やっぱりそのタイミングではまあ、ほぼ必ず手に入るようにしていきたいなと思ってますので、うん、はい、ぜひ皆さん楽しみにしていてください。お願いします。すっごいさ、このほら、うん、ドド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 っと来てるんだけれども、これ YouTube ライブって初めてやった。私エナも2回目かな。そうですね、うん、でも楽しいよね。ねえ、どんどん拾っていくので、はい、お二人ももしよかったら見て答えたい。ちょっと遠い。見えます見えます大丈夫あ、じゃあデニムどっち買おうか迷います。シャツのおすすめカラーは何ですか。そうね、みなみちゃんが何買うか気になってる方が多分多いんだよね、きっと。そうですね。いやでもデニムはとりあえず私今白をサンプルでいただいてるのがあるので、うん、それはめちゃくちゃ履いてるから間違いなく履くと思います、うん、でシャツはそうだな、でも今日エナさんのこれを見たらすごい可愛かったから水色、でも私は水色ワンピを買う予定なので、う
白のシャツを買います、うん、そうだね、はい、あ、オールインワンはノースリーブで着れない時期までどういう合わせで中に何か入れたりしますかっていう。上に羽織る、私だったら中に入れるよりもどうですかね、えなさんは。何、オールインワン、うんうん、オールインワンです。私はね、あの中にね入れるのよ。おなんかちょっと細身 の、うん、あのハイネックとか、うん、あとちょっと今の時期だったらちょっとシースルーの、うんうん、なんかちょっと細身のやつ入れたりとかするのもすごい可愛いんだよね。でそれね、あのエナチャンネルでも紹介してるし、うん、あの本当私服でどんどんこれからアップしていこうかなって思ってるので、うんうん、ぜひ参考にしてみてください。お願いします。ちょっと美容のことも、2人のネイルをパッと見せてください。ネイル、はい、こんな感じ。グリーン系ですか。私はね、アンプリチュードの新しいやつです。可愛いの、うんうん、すっごく可愛いね。エナはちょっとくすみ系の色、ほら塗り直しといてよかった。今日ボロボロだったの。いや、こんなにネイル、ね、今日来ると思ってなかったから、ね、よかった、うんうん、いや、すごいこの色に合ってます。危ない、もうそれだけ。よかった。どんどんいきますね。お二人の今日のリップ教えてください。わ、今日のリップ何ですか。シャネル使ってます。今日はヤマピー、今日何、ライキーのちょっとあの後で用意しますね。それかエナさんのインスタに流します、うん、オッケーオッケー、載せとくね。今日先行予約販売、うん、であの表参道ヒルズに来てくださった方にはですね、なんとこちらのかわいい、はい、ビジュアルの写真を伊藤明憲さんが撮ってくれた、この写真集のカメラマンさんが撮ってくれたんですけれども、うん、これをですねプレゼントしておりました。実は手に入った方はどうぞ転売なさらずに。来てた、コメント来てました。ありがとう、ありがとうございます。一人一人に向けてメッセージを書いてるから転売しないでね。本当にさ、すごいさ、あのたくさん書いてくれたんだけど、本当にサインだけじゃなくてメッセージもあって、私はねこれが好きなんだよ。これこの写真がめっちゃ可愛いの。超可愛くない？素敵に来てくれてありがとうって、うん、これも宝だよね、うん、本当に。いやいや、ありがとうございます。YouTube ライブっぽいですね。スクショタイムお願いします。なになにそれ、そんな恥ずかしくて、ちょっとさ、もうみなみちゃんピンでいいんじゃないの。一人でちょっと寄って笑顔とかもいいかもしれないですね。あ、いいんじゃないでしょうか。あと欲しかった、行きたかったって方もいますね。明日からね。そうですね、うん、明日と、でも明後日からは入場規制なしで買えるんですっけ、ね、はい、24日の一般発売は、直営店、店舗はちょっと入場規制のため事前予約をもうすでに終了しているんですけれども、25日からはどなたでもご来店いただけます、うん、で、オンラインストアは明日のお昼の12時からどなたでもご購入いただけますので、うん、そちらもぜひ合わせてみてください。楽しみだな。昨日んノベルティは、あ、ノベルティだ、忘れてた、ノベルティが今回すごく豪華で、私これ見た時にノベルティでいいんですかって聞いたぐらいなんですけど、まあ、本当にね、ちょっとやりすぎだよね。これはちょっとやりすぎましたね、うん、でもいいよいいよとか言って、めちゃめちゃ太いストラップがついてる、可愛いよねこれ本当に。こちらが、1回のご購入で、一般発売に関しては1回のご購入で、うん、税抜き3万円以上お買い上げいただいた方で先着になるんですけれども、うんうんうん、プレゼントさせていただいております。はい、さあ中の生地と外の生地が違うのも超おしゃれで、分かります、この可愛いよね。で、あの中に本当はあの今回のコラボタグがつく予定なんですが、うんうん、これはちょっとまだサンプルで、そうつけれてないんだけど、うん、あのつく予定なので、うんうん、ぜひぜひ楽しみにしていてください。片押しでクラネってさりげなく入ってるのもおしゃれですね、うん、で私今日私服でもこれ使ってます。ありがとうございます、はい、ただノベルティの質問いくつか来てるんですが、うんうん、オンラインでももらえますかということなんですが、先行で 1,2 あの両方で買っていただいた方は合算になりまして、うんうん、一般発売は1回のご購入になりますので、そちらを間違いないようにお願いいたします。店舗も1回の購入で3万円以上となります。明日オンラインで旦那に内緒で買いますって書いてくれて内緒でもっとコメント読みたいな、ありがとうございます、うん、後でねこれ見られるのかな、後で見させていただきます、うん、そうで、デニムに関しても結構質問来てるんですけど、ね、あのもう一回 YouTube 見返していただくか、愛子さんもう一回ちょっとご説明お願いします。はい、あ、アキさんじゃない、アチさんお願いします、はい、ですね、デニムに関しては受注生産になりまして、店頭にはサンプルを置かせていただくのでサイズ感も見ていただけますし、うん、お届けが3月中旬ではなくてちょっと遅くなってしまって申し訳ないです、5月の下旬にお届けとなりますので、うん、皆さんこちらはぜひサイズ感気になる方は店頭で履いていただけます、うん、
そうね、サイズ感見たいっていう方も見たいよね、きっとね、たくさんいるから、うん、153センチだったら多分ゼロでいいのかなと思います、うん、155センチの方もゼロでいいよね、きっと、うん、そうだね、58とかエナさんくらいでしたら一番サイズかなって感じですもん ね、 ちょっとデニムはまあ切れるしね、長かったらね、はい、丈も直していただけるかと思います、はい、うん、なんか先行でも買えなかったから明日も無理だろうなって、そんなことないよ、結構みんな無理かもって言ってるけど大丈夫、大丈夫、大丈夫です、すごいたくさん作ってるんです、大丈夫です、はい、ちょっと悲しい思いはしないように全力で頑張っていきますので、じゃあ最後にこちらの明日のおさらいをしましょう、はい、一般発売が明日24日からスタートなのでぜひ皆様楽しみにしていてください、はい、で店頭では、明日はちょっと入場規制がかかるのかな、はい、予約を事前に済ませていただいている方のみご案内させていただきまして、はい、25日の木曜日からはどなたでも、はい、はい、来ます、ご来場いただけます、でオンラインストアは12時お昼からとなっております、はい、そしてこちらですね、はい、じゃあぜひ皆様あのアーカイブにも残しますので、こちらのエナチャンネルぜひあのコラボ商品気になっている方と、あとみなみちゃんをもっと見たい方は今までの、ね、そうそう、去年からずっと温めてきたプロジェクトだったので、うん、その経緯もすべてエナさんのチャンネルの方であの動画流してますので、うん、あの気になるっていう方はぜひご覧いただいて、うん、洋服買ってもらった方はこうやってできたんだっていうふうに思ってもらえるし、あの興味深い内容になってると思います、よろしくお願いします、はい、ということでなんかもう終わるのちょっと寂しいな、はい、なんかあっという間すぎたからちょっと寂しいな、はい、ね、でも明日からです、ついになんか私も初めてコラボをやるんですよ、実はそうだね、いろいろとあのいろんなとことコラボしてるようなイメージがあるかもしれないんですけど、実は初めてのコラボでですね、うん、あのこんなに思い入れがあるお洋服を作ったのは初めてのことなので、これを着てる人たちは街中で見られるっていうのがもう今考えるだけでものすごくワクワクするし、もう涙が出そうになるので、うん、皆さんぜひ着てそこら辺にいてください声かけに行くって言ってたもん ね、 ね、これ私、はい、私多分走って声かけに行っちゃうなって言ってたから、うん、声かけに行きます、あ、本当、でも私もね昨日インスタライブ、うん、あのしてたんだけど、なんかすっごいね語ってたら、うん、ちょっと本気で泣きそうになってきちゃって、いやでもまだ早いまだ早いってすごい言われたから、うん、すごいこらえたの、うんうん、だから多分明日とか本当にもう泣いちゃうかもしれない、うん、前ね、結構本当に2人で温めてきた企画なので、うん、ぜひ皆さん楽しみにしていてください。それでは、今日はこの辺で、じゃあねー、ありがとうございました、ありがとうございます、どこが終わりか分からへん問題終了しました。